はい、こんにちは、ジャンゴです。今回はマジバトの動画なんだけど、まあね、まだ星5でチームが埋まってないぐらいの感じなんで今回ガチャなんだけど、チケットを貯めたので、あれかな、ランドイベントの引き換えのやつ、まだ買えてなかったやつとかでチケット貯めたんで、このチケットでガチャをちょっと今回引いてみようかなと思います。というわけで、まあ、早速引きますか。じゃあ行きます。あのババア、行け。お、これはどうなんだろう。あれは、あんまり良くなさそうだよね。ん、これはひどい。そうか、星4すらないのか。これは悲しいですね。3回、じゃあ残り3回引いて、これ色が黄色かったり青かったりはどっちのがいいの？その辺もよく分かってないから。あー、 S13 回全部星3以下。そうか、それは辛いな。で、星4以上確定チケットってやつも、まあなんか4枚あるからこれも引いちゃおうと思うんだけど、まあこっちはね4以上確定なんで、まあさっきみたいな悲しいことにはならないと。まあこれでね、ちょっと星5が出てくれればいいんだけど、どうだろう。お、なんかちょっと、もうちょい、あー、どうだろう。全部星4か。しかもこのシルエットはなんだよ、なんだよこの2ペア。いらん2ペアすぎるでしょ。ちょっとこれはないな。一回だけ霊石でも引いちゃう？でもトグロチームピックアップよりはリリース記念でヒエを引きたいよなっていう気がするんだけど、引くならこっちかな。ちょっとね、いや、なんか今後なんだろう、あれ潜水編とかで増えてくキャラもいるだろうから、霊石は貯めときたいなって思ったんだけど、でもやっぱりね、今使ってるチームで星5が、まあ星5で埋まってないんでね、その辺も考えるとやっぱり戦力アップもしていきたいなってことでね、1回だけ引くか。じゃあ1回このリリース記念ガチャ、あと3日のやつを引こうと思います。じゃあ、いけ。いやー、星5ってこんな出ないの、こっち。あー、お？ヒエは来なかったけど、ユウスケが来た。どうなんだ？ん？いる。これ、でも、ケイコじゃないか？あ、まあこっちはいいとして、サポートの星5はね、嬉しいんだけど、まあ嬉しいんだけど、嬉しいけど、メインの星、メインを星5で埋めたいっていう。もう一回引いちゃう？もう一回引いちゃう？ちょっとね、メインの星5引きたいんだよな。なんかチケットで1体ぐらい来ると思ってたら全然出なかった。どうしよう。もう1回だけ行こうか。いや、でもこれズルズル引いちゃうと良くない気もするから。
これ本当のラストだな。どうなる？お、あー、いないか。そっかー。 OK、 了解。しょうがないね。まあじゃあそんな感じでどうだろうな。一覧で見てみると、まあここは嬉しい、ここはとても嬉しい。ただ攻撃力アップか、体力、攻撃力寄りなんだなこれステータスが。そうすると、ああ、誰に、メインが今ね、揚力寄りなんだよね。玄海と東野と、あとなんだっけ、ランドか。揚力寄りのチームだから、ちょっと攻撃力アップか。攻撃力アップか。このトグロ？いやー、どうなんだろうなあ。ダメだ、なんかトグロチームのピックアップ引きたくなってきた。どうしよう、なんか戦力が増えてる感じがしないんだもん。うわー、あると引いちゃうっていう、この、いやね、動画、どうせ引くなら動画にしようってことでね、動画撮り始めるまでは全然我慢できてたんだけどね、ちょっと引き始めちゃうとね、ちょっと、うわー、どうしようこれ。でも誰が欲しいかって言われたら、なんかこのトグロが欲しいかって言われると微妙なんだよな。むしろ欲しいのなんかもう片方のトグロだったりするしな。いや、これ引くならリリース記念か。リリース記念でね、メインの星5が欲しいんだよな、サポート。サポート引きたいって人もいるんだろうけど、くー。ダメだ、あと1回引いちゃう。これでやめる。これでやめる。ダメか。まあガチャポイントのやつが引けるか、これで。うん、これを引いて終わりにしよう、今回の動画は。ダメっぽい。いやー、桑原かはい、じゃあそういう感じで星5引けねえなー本当に。ってことで、まあちょっと悲しいけど、まあ残りはね、また今後に備えて取っておきますか。一応少しは戦力アップしたと思うんで、まあまたこの戦力が、チーム編成、今こんなもんだから。あー、外うるさい。まあこれがどれぐらいまで上がるかはちょっと育ててみてからかな。まあここ桑原が今ね、ちょっとレベルこれ以上上がんないから普段こっちにしてるけど、うん、これが一応今一番戦力高い状態だから、ここをサポートに稽古加えたり、まあ、あと覚醒さっきのでできるようになったとこをさせたりしてどうなるかなっていう感じで見ていこうかなと思います。ということで、まあ今回はガチャを結構予定より引いちゃったんだけど、全く星5出ませんでしたということで、今回の動画はこれで終わろうと思います。ありがとうございました。